最初の海水浴の時も、つまりそういうことだったのよね。あの時はただ、あなたと私が知り合いだと分からせればいい、というだけだったけど、今はきちんと理解しているから、もうこれで完全よね。一安心だわ。でもどうしてかしら、私に向けられる視線が一向に減ってない気がするけど。顔が赤いわ。これもどうして？ああ、そうね。だって取り返してもらうためにこうしたんだもの。いつも以上に抱き入れてしまいたいって思ったら、自然にこうなってしまったの。そうね、必然的に。パイ釣りしている時と同じ状態だわ。私はきちんと言葉にしてほしいわ。大きくなりそうなくらい興奮してくれているの？